なんで。行きましょう。行きましょう。帰りましょう。はい。出演料が。行こうぜ。どうか。行こう。やめなさい、やめなさい。何をしてるんだ。この後約30分後の午前9時30分、9時30分をもちまして、ラストオーダー販売終了とさせていただきます。皆様のご利用をお待ちいたしております。なお、エレキセコスナックコーナーは引き続き営業しております。皆様のお越しをお待ち申し上げます。戻ります。ここも続ける。お疲れ様でした。